12日、韓国、聯合ニュースは、最高時速330キロで設計された韓国の高速鉄道 KTX が、ギネスブック級の超低速鉄道に転落する可能性があると報じた。県民は、現在の KTX 路線の大宅州松間に予習駅という新駅の建設が計画されていることにある。新駅建設は、韓国の行政首都として中央官庁が置かれた地元の予習特別自治市が兼ねてより熱望しているものだ。しかし、大宅州松間はわずか44キロ、KTX なら14分で到着する距離で、間に新駅ができれば、各駅間距離は20キロ余りにさらに短縮されることになる。現在、KTX 専用路線の41駅中、駅間距離が最も短いのは天安木場山松の 28.7 キロ、次いで新慶州ウルサンの 29.6 キロとなっている。予習駅が新設されれば、世界でも稀に見る高速鉄道の超ミニ区間が誕生することになるのだ。それでなくとも KTX の駅間距離は世界標準から見て短い。韓国鉄道施設公団によると、KTX の平均駅間距離は46キロで、海外平均 78.5 キロの6割ほどにとどまっている。競合の飛行機や高速バスなどと競っていくには、駅間距離を今よりも 11.1 キロ伸ばし、57.1 キロにすべきというのが公団の主張だ。大宅州駅を要する忠清南道や松駅を要する忠清北道は、高速鉄道としての KTX の意義が薄れるなどとして新駅設置に猛反発しているが、ネットユーザーからはむしろ駅新設に賛成の声が数多く寄せられている。そもそも松駅を作るべきじゃなかった。松駅は結婚式場か劇場として使うのが望ましいと思う。松駅利用者の9割が予習市民だし、松駅をそのまま予習に移せるなら新駅に賛成。追加費用がかからないという条件で、予想市への投資がいくらかかったと思ってるんだ。行政機関をフル稼働させるには当然駅を作るべき。松駅も需要のない大宅州駅も閉鎖すべきだ。地域の利己主義が全てをダメにする。スピードが問題なら、3つの駅のうち1つに止まればいいだけの話だろう。短い駅間がそんなに嫌なら、広大な中国にでも行ってくだせ。国が狭いんだから仕方ないだろう。松にも大宅州にも、そもそもなぜ止まるのか理解できない。乗り降りする人もいないし。みんな自分たちの地域がやたら大都市みたいに思っているようだけど、一歩先すら見通せない政策、これが国なのか。実に情けない。もし税金でなく自分の金だったらこんな風には使えないだろうに、この報道に、ネットユーザーから様々なコメントが寄せられている。横浜高速鉄道より遅いの？埼玉高速鉄道くらいじゃね。韓国の高速鉄道なんて危ないんだから超低速の方が良いよ。加減速に弱いチョン列車じゃ余計きついの W。そんな駅を作るとはバカチョン丸だし、大丈夫だ。お前等の宗主国様の自称新幹線には駅間800メートルってところがあるらしいぞ。フランスの TGV の技術。2016年10月12日、韓国、聯合ニュースは、最高時速330キロで設計された韓国の高速鉄道 KTX がギネスブック級の超低速鉄道に転落する可能性があると報じた。ギネスブックには超低速鉄道なんて項目ないんだから、ギネスは全然関係ないだろ。バカチョン、南線にあるのはコリアンギネスだからね。あるかもよ。申請して認められれば新項目ができる。試験最高速、営業最高速。この他にも最高標上速度の記録がある。反対に、高速列車ながら標上速度最低って記録もある。もう高速道路に車両放置しとけよ。KTX のような動力集中型では、
短い区間は不得意だろうな。動力集中型は、フランスのような平野を高速で走るのには適しているだろうが。ちなみに、TJA も、息切れしながらと坂、下り坂で100ハー。320km、エッチだぜ。こんな感じ。東京、品川、新横浜、東京、上野、大宮。この区間は始発駅が3つあるようなもんだぞ。KTX ってすごく加速遅いからwww 通貨 KTX って TGV アトランティックそのままなんやね。カラーリングとかも TOKIO が楽勝だな W。この加速で停止右や出発する駅数が増えて駅間距離も短くなるのかよ。ほとんど嫌がらせレベルじゃねえか。KTX は TGV の劣化版。チョンが作ると絶対に本家を超えることはない。ガムテープが剥がれなくていいじゃないか。首都高速の2番線時だが。本日は動画をご視聴いただき、誠にありがとうございました。できましたら、チャンネル登録をお願いします。みんな自分たちの地域がやたら大都市みたいに思っているようだけど、一歩先すら見通せない政策、これが国なのか。実に情けない。もし税金でなく自分の金だったらこんな風には使えないだろうに、この報道にネットユーザーから様々なコメントが寄せられている。横浜高速鉄道より遅いの？埼玉高速鉄道くらいじゃね。韓国の高速鉄道なんて危ないんだから超低速の方が良いよ。加減速に弱いチョン列車じゃ余計きついな W。そんな駅を作るとはバカチョン丸だし、大丈夫だ。お前等の宗主国様の自称新幹線には駅間800メートルってところがあるらしいぞ。フランスの TGV の技術。2016年10月12日、韓国、連合ニュースは、最高時速330キロで設計された韓国の高速鉄道 KTX がギネスブック級の超低速鉄道に転落する可能性があると報じた。ギネスブックには超低速鉄道なんて項目ないんだから、ギネスは全然関係ないだろ。バカチョン、南線にあるのはコリアンギネスだからね。あるかもよ。申請して認められれば新項目ができる。試験最高速、営業最高速。この他にも最高標上速度の記録がある。反対に、高速列車ながら標上速度最低って記録もある。もう高速道路に車両放置しとけよ。KTX のような動力集中型では、短い区間は不得意だろうな。動力集中型は、フランスのような平野を高速で走るのには適しているだろうが。ちなみに TJA も息切れしながらと坂、下り坂で100ハー。320km、エッチだぜ。こんな感じ。東京、品川、新横浜、東京、上野、大宮。この区間は始発駅が3つあるようなもんだぞ。KTX ってすごく加速遅いから2016年10月12日、韓国、連合ニュースは、最高時速330キロで設計された韓国の高速鉄道 KTX が、ギネスブック級の超低速鉄道に転落する可能性があると報じた。県民は、現在の KTX 路線の大宅州松間に予習駅という新駅の建設が計画されていることにある。新駅建設は、韓国の行政首都として中央官庁が置かれた地元の予習特別自治市が兼ねてより熱望しているものだ。しかし、大宅州松間はわずか44キロ。KTX なら14分で到着する距離で、間に新駅ができれば、
各駅間距離は20キロ余りに、さらに多人駅設置に猛反発しているが、ネットユーザーからはむしろ駅新設に賛成の声が数多く寄せられている。そもそも5松駅を作るべきじゃなかった。5松駅は結婚式場か劇場として使うのが望ましいと思う。5松駅利用者の9割が予州市民だし、5松駅をそのまま予州に移せるなら新駅に賛成。追加費用がかからないという条件で、予想市への投資がいくらかかったと思ってるんだ。行政機関をフル稼働させるには当然駅を作るべき。5松駅も需要のない公収駅も閉鎖すべきだ。地域の利己主義が全てをダメにする。スピードが問題なら、3つの駅のうち1つに止まればいいだけの話だろう。短い駅間がそんなに嫌なら、広大な中国にでも行ってくだせ。国が狭いんだから仕方ないだろ。5松にも、公州にも、そもそもなぜ止まるのか理解できない。乗り降りする人もいないし、短縮されることになる。現在、KTX 専用路線の41駅中、駅間距離が最も短いのは天安木場山5松の 28.7 キロ、次いで新慶州、ウルサンの 29.6 キロとなっている。予州駅が新設されれば、世界でも稀に見る高速鉄道の超ミニ区間が誕生することになるのだ。それでなくとも KTX の駅間距離は世界標準から見て短い。韓国鉄道施設公団によると、KTX の平均駅間距離は46キロで、海外平均 78.5 キロの6割ほどにとどまっている。競合の飛行機や高速バスなどと競っていくには、駅間距離を今よりも 11.1 キロ伸ばし、57.1 キロにすべきというのが公団の主張だ。公州駅を要する忠清南道や5松駅を要する忠清北道は、高速鉄道としての KTX の意義が薄れるなどとして